こんな細かいんだろう。掃除しやすいって大事よね。自作できそうやな自作できそうでできひん。むしろシートが決まる。どうなんやろうね。うわー、すっげえ奥まで入る。うわー、何言うかな。なんか黒いの出てきた。うわー、これ怖いな。こんな奥まで入れたことないから黒いの出てきた。カビやろ。カビな。だと思う。大事な油とかで。大事な油？お父さん見て、できたよ。どうかなって思ったんだけどさ、こう言って、こう言って、ここもだし、こう言こって、こも。こう。そうしたくなるよな。した方がいい。甘い、ママ。やったな。
て寝るの。ね、やったー。バッチリ。船のある選手。気持ちいい、ぴったりだしね。お父ちゃんにありがとうだね。さあ、電気消して。